時、モーリーニョがプレミア指揮官復帰、強豪クラブ監督に電撃就任へ。これまでの指揮官キャリアの中でポルトやチェルシー、レアルマドリー、インテルなどを率いて大きな成功を収めてきたモーリーニョ監督。今シーズンからはフェネルバクチェを指揮しているが順風満帆な日々を過ごせず不満を募らせている。そんな中イギリスガーディアンによると、モーリーニョ監督はニューカッスルの動向を把握するために関係者に連絡を取った模様。さらに3月にはニューカッスルのヤセル・アルルマイアン会長と面会し、そのコネクションは現在も維持されているようだ。エディ・ハウがちゃんと仕事してるからモーリーニョ側が関心持ってもな。ネームバリューはハウより上だが将来性はハウのが上だしな。これまで時間をかけてチームを作ってきたニューカッスルがここで愚行を犯すとは考えられんが、変にモーの熱病にやられたとしても不思議はないか。首が近いロペテギの後のウェストハムなんかどうよ。事実はどうであれ、ニューカッスルとモーの相性はいいと思う。ただ現時点でエディ・ハウを解任する考えはないと思うし、就任するってなるときは負けが込んだ場合のみだろうね。モーリーニョがニューカッスルは面白そう。でも今いい感じだからな。EL のアウェイのマン U 戦後のコメント見るとニューカッスルというより、下位チームでいいのでプレミア復帰したいのかなという気がします。ほぼないと思うけどアンチェロッティの次にレアル戻るか？いやさすがにないか。もう一回くらいレアルで監督やってくれても良さそう。モーリーニョが監督ならエムバペもビニシウスも守備するだろうし、何よりベリンガムが生きるだろうな。もはや彼の上等手段。恒例の対談への布石ですね。違約金だけで今までいくら稼いでるのか。もうからしたら初戦トルコリーグなんて腰掛けみたいなものなんだろうな。プレミア復帰してくれるの熱い。モーリーニョは話題性あるし面白いよな。